こんにちは。はじめまして。皆さんと申します。今、20歳になりました。家族は4人です。兄弟は2人で、兄と私です。独身で今家族と一緒に住んでいます。前はプログラミングで続きをしました。趣味は本を読むことです。それにアニメを見ることにも趣味があります。日本のアニメをたくさん見たことがあって、一番好きなのは君の名はです。日本は世界の経済をリードしています。それを知りたいんです。それにテクニックもいいし、技術力は世界的にも高く評価されているし、それを知りたいから日本語を勉強しています。今まで1、2年間くらいです。初めは難しいですが、だんだん面白くなりました。日本人の方々からいろいろ学びたいこともあります。日本へ行ってから経験で将来を考えておきます。私の夢をお願いします。どうぞよろしくお願いします。